アローハー、ウェルカムツーアロハ TV.com。 今日も親父ハワイ100系の時間がやってまいりました。現地時間の3時、日本時間の10時ですね。今日は現地では9時で、火曜日、日本は水曜日となっております。ということで、始まりました、親父ハンドル。今日の一枚目です。たまにはね、海もなく、街中の、まあ、観光名所っちゃ観光名所ですけども、まあ、かなり有名なもんですね、これは。カメハメハ像と後ろには、まあ、シティホールなんですけど、え、エビデクだっけ、違う、エビデク隣だもんな、シティホールだな、があります。まあね、こっちでカメラを撮ると他にいろいろなものが見えるんですけども、まあこういうね、今日は海ない、街中からお送りしているわけでございます。まあ、街中ですね、ホノルルの、まあ、そこそこうるさいところがありますが、まずじゃあね、今日の主役、本当の観光スポットであるこのカメハメハ像、ちょっと MD 撮りますね、を見てみましょう。カメハメハ大王像ですね、こちらが。オアフにはこれ一体しかなくて、ハワイ島に、ヒロっていうね、日本人が多い、東側の町と、もともとあったとされるハピっていう北の上の方にありますね。まあ、ハワイを統一した人ですね、基本的には。全部は生きてるうちにできなかったのかな、そこまで詳しくカメハメハファンじゃないんですけども、ただね、こうやって見るとよく分かんないんですけども、ものすごく大きい人で、ものすごく力持ちであったっていうふうに聞いてます。でハワイ島なんか行くとですね、このカメハメハが持ち上げた岩ですとか、そういうものがいっぱいあって、まあまあご覧のように、まあ、ここはもう観光客が来て撮る、まあ、まあ観光スポットの確実な一個ですよね。皆さんもね、もう次から次へとこうやって歩いてくる人、ハワイに初めて来た人は必ず訪れる、そういう場所ですね。まあ、であとはこういうふうに歴史的なものにはね、こうやってのサインが結構多いんじゃないですかね。これはカメハキングカメハメハと書いております。まあ、つまりね、カメハメハ大王像のまあ由緒ある場所だと、そういうことですね。でまあちょっと、まあ、自転車乗ってましたんで、アトムスレアは面白いしますけど、こういうのですね、キングストリートというところです。ちょっと今これ以上左には触れないんですけども、ステーククレビューで何があるかね、カメハメハの目の前にはこのユーラニパレス、ユーラニ宮殿って呼ばれるものがあるんですね。いや、まあそれをゆっくりここに今ご覧に入れるんですけども、もうね、順調にこうやって皆さん来ていて、ね、これがやっぱキングストリートのダウンタウンですね。ホノルルダウンタウン、ダウンタウンのすぐ横にこういうヒストリカルなものがあるんですよ。まあね、結構こういう近代的なね、ガラスビルとかがある目の前で、カメハメハみたいなね、古いとか、こういう、あとユーラニパレスですね、こちらはこれからお見せするのが立派なもんで、綺麗ですね、こういうのも。あとこれ紋章をちょっと
まあ、あのハワイも一時アメリカに、まあ、一時というか今でもか、統合されてるアメリカの町なんで、町ってアメリカの場所なんで、アメリカであのこのね王朝っていうものがあるのはここだけなんですね、ポリネシアの北のハワイであるね、このね一応パレス宮殿ですからね、ヨーロッパとかいっぱいありますけどアメリカにはないですね。まあそこまですごくはないんですけども、こういう感じに見えます。これがだからイオラニパレスですね。何曜か忘れましたが、1週間に何回か中に入って、ツアーとかもできますんで、そういうのに興味ある方はちょっとは行っていただきたいと思うと思うんですね。イオラニパレスですね。まあアメリカ唯一の王朝といいましょうか。ハワイはねやっぱその王朝性があったっていうのが歴史的にすごく面白いところだと思うんですけども、まあそこまで詳しくは自分も知らないんであれなんですけど、だからここはねこういうだからイオナニパレスっていうのがあったり、まあ要するに官庁街ですかね、ダウンタウンの官庁街、官庁街っていうのはただの丸の内、新橋丸の内よくわかんないけど、国の機関とかがね集まってるところですね。またちょっと一周しなくちゃいけなかったんですけど、相変わらず観光客の皆さんがここに集まって写真を撮っておりますが、ね、カメハメハズに、まあハワイの一つのしっかりした象徴ですよね。なんでこうちょっと倒れてる感じなんですかね、その辺はちょっとよくわかんないんですけども、なんかこの手もねとか槍とかも結構意味があるんで、ちょっと僕は忘れちゃったんですけども、まあというような話はさておきまして、それがまあ今日の一番ですね。まあ前に車とかも撮ったりもするんですけども、まあ一応ハワイの象徴のカメハメハ像ということで、これは今日の一枚と、させていただきます。まあハーフマグなんでね。